うございます。寝れましたか？寝れました。中間めっちゃ雨。え、あれ晴れ予報じゃなかったっけ？曇り一時的雨っていう天気予報だったんだけど、今外見たらもうがっつり雨。ファイターズ。軽く昼食って、まあ、昨日の残り物だけど豆乳鍋風おかゆ。おかゆっていうか、まあ、雑炊かな、雑炊、まあ、軽く食って雨スポットのところに行きましょうか。行きましょう。はい。俺はたまたま自転車乗ってたら見つけたんだけど、はい、結構なんかローカルだと知られてる場所っぽいんだよね。うん、なるほどね。なんか前はボックスとか置いてあったっぽくて、はい、まあ今ないんだけど、まあ、とりあえずそこ行ってみましょう。行きましょう。はい。なんか寝てる時さ、はい、お尻触ってたのあれ普通なの？え、俺触ってたっすか？怖っ。はい。怖っ。行けるかな。行きます。はい。いや、コツ掴んだらね、結構。よし。うん。よいしょ。はい。おお。おおおお。おお、意外と。お、意外と。意外とあれでしょ？お、来た。入った。お、入った。入ったらいけるんですよ、うん。意外とでもさ、マニュアルほど。あ。入れても楽しい。うん。なんかいい練習になりそうっすよ、これ、うん、ね。でも俺は物足りなくて、もう俺はここのベニヤで極力。いや、いいっすね、確かに練習してるんだけど、ね、確かに間違いないっすね、うん、you know everything that
さんとやったやつなんですよね。あのノーコンプライアンスですね、流行りだと思うんですよね。最初に言っちゃいます、あのね、もうメイクできなかった。はい、やっとるばい。じゃあその衣装法をお願いします。どんな感じなんですか、衣装法。ご飯の時間でございます。レインガンドロビーさんちで何やってんすか。パブでございます。パブくん来ちゃいました。来ました。ご飯食べに来ちゃいました。はい、ご飯一応2人目ですけどね、あのご飯食べるのは。でも今日お泊まりということで、まあ、泊まるのは初ゲストです。わあ、もう嬉しいです。本当ドキドキ、うん、ドキドキしちゃいます本当。はい、で今日は豆乳鍋、どうぞ食べちゃってください。そう、いただきます。はい、はい、どうぞ。あ、うまっ。あんま食べないでしょ、鍋とか。そうですね、僕はあんま特に豆乳鍋ってあんま食わないですね。だよね、なんか普通に飲食店とかでも食べないと思う、うん、普通に美味しいでしょ、うん、マイルドで。で、間違いないのは、あの、ね、レシピは俺じゃないからね、もうあの買ったやつですから、鍋は。だからで、水缶さんがね、水缶、うんさんが作ったやつだから、まあ間違いない。ちょっと野菜はもうトロトロしてると思うけど、俺好み的にそっちの方が好きなんでね。これめちゃくちゃ美味しいです、これ。はい、僕もこのトロトロしてる方が好きっすね。好き、うん、このビンビンよりちょっとしなしなの方が好きさ。野菜でビンビンっておかしいです。本当ダイエットにも良さそうですよね、これ。